皆さんこんにちは、ももんがです。今日は久々の一人なんですけど、タイトルにもある通り、今日はハロプロの福袋をハロプロの福袋を紹介していきたいと思います。もしよければ最後までご覧ください。何本やったかな、8000円ぐらいやったんですけど、去年の福袋がどうだったかは知らないんですけど、確かハローショーで売ってたみたいなやつだったんです。今回受注で、8600円だ。今回受注で自分の好きなメンバーの時計が選べるっていうやつで、他はランダムだったかな、写真とかなんかがでした。じゃあ開封していきます。まず一番わかってるまーちゃんの時計から。1月の1日に頼んで届いたのが2月の19日に届きました。1ヶ月半ぐらい。そう、誰にしようかすごい迷ったんやけど、やっぱりまーちゃんと思ってまーちゃんにしました。おー、かわいい。なんか使うのもったいないぐらいかわいい。あ、意外と薄いのね。こんな感じで時計がついてました。壁掛けにもできるし、後ろ見たら分かるんやけど、壁掛けにもできるし、立てることもできるので、かなり使いやすいです。使いやすいと思います。これイノベーションって書いてるのかしら、まーちゃん。これ文字盤が全部書いてるもので、まーちゃんのルームウェアの感じになってます。だからこれついてるのかなりファンとしては嬉しいですね。だって時計売ってないやんな、多分これ限定やと思うから、これかなり、なんかこれだけで、まあ、8000円にはいかへんけど、結構3000円ぐらいの価値はもうちょっとあるかなと思います。これ使えます、本当に。よいしょ。でもな、割れたら嫌やなってちょっと思ったり。ちょうどいいサイズの時計がついてます。こういうトートバッグに入ってるって知らなかったので、こういうトートバッグがついてるのは私としては結構嬉しいです。じゃあ、何入ってるかちょっと見えたけど、よし、出します。せーの。結構入ってる。何これ。あ、おお、おお、おお結構入ってます。ちょっと紹介していきます。あ、おお、よかった。いろいろよかったですじゃあちょっとどれから紹介していこうかな。まずレイレイのファイル、すっごい嬉しいこぶしファクトリーでレイレイが推しなんですよ。めっちゃ可愛い、これ。はあ、ルームウェアのこの出たやつ持ってないとか、出てないよね、出てたのかな、忘れたけど、めっちゃ可愛いレイレイの写真付きのファイル、めっちゃ可愛い。びっくりした、レイレイやった。これがコレクション色紙と写真かな、コレクション色紙と写真が入ってるので、それは後で開けます。エマが野村さんです。拳の野村さんのエマストラップが入ってました。あー、なんかこういうイラストが書いてあるかと思ったら、普通にこう自己紹介みたいな感じのエマストラップが入ってました。かわいいです。で、次がビヨンズの市岡さんの、これはお正月限定のかな、今売ってんのかな、ネズミの缶バッジです。こういう、なんてやろう、これ今年のやつやん、ネズミやし、っていうのが入ってるのがすごい嬉しかった。この何、イラストだから、この全員ビヨンズのメンバーカラーになってる市岡さんのこの思いのあふれた缶バッジです。あ、すごいね、なんか嬉しいわ。やっぱ書く絵心がわかるから、すごい面白い、この缶バッジとエマストラップ。やっぱこれもルームウェアね。ビヨンズのルームウェアの方が可愛いかもしれん。と、あとは、ルルちゃんの下敷きです。ダンバラルルちゃん、ジュースジュースのダンバラルルちゃんの下敷きが入ってます。これは私のお友持ちがめちゃめちゃルルちゃんが好きなんで、渡そうと思います。だからすっごい嬉しかった。
かわいい。小野水ちゃんの、スケジュールシールですね。前、あかねっちと一緒に行った時は、あやちゃんのスケジュールシールを選んでくれたんですけど、またこれ、小野水ちゃんのスケジュールシールなんで、書いてることが一緒やと思うけど、こう、かわいい、かわいいイラストなんで、スケジュールシールって結構、どれぐらいあっても、いいんで、めちゃめちゃ嬉しいです。これ全員分のちょっと知りたいなーって思うし、なんかシール使いたくないなーとも思うシールです。次、あ、これは金沢さんのボールペンなんや。金沢、ジュースジュースの金沢智子さんのボールペン。T って誰やってめっちゃ思ったら、智子の T なんや。あ、そりゃそうか。でした。ボールペンも入ってます。これは、なんかメンバーってあんま分からへんから、ちょっとあんまり嬉しくないけど、うん。でもまあ嬉しいです。ボールペン使えるんで。はい。次、カミコのボトルホルダー。ここに多分、ペットボトルをはめるやつだと思います。これは、アニンが使うかな？カミコ推しやけど、カミコ推しやけど、これ使うか分かんないけど、まあ嬉しいとは思います。ペットボトルホルダー。あんま使うことないけど、まあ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 。でも、こういうグッズもあったんだって思いました。夏、使うかな？でも、かみこなのはすごい嬉しかったです。はい、次。これは、なんや、拳、あ、拳、これも拳ですね。拳の、防水ケース。あ、海とか行くときにここに携帯入れるっていうやつです。これは、使うことあるかどうかわからないけど、使い勝手は、いいなと思いました。でもこれも拳ってあんま分からへんけど、うん、いいか。これ多分夏のやつですね。夏のやつが入ってます。なんか実用的ですね、やっぱグッズって思いました。拳です。次が、ペンライトケースなんですけど、今年のやつ、いつも使ってるのまーちゃんですなんですけど、朝倉キキってキキちゃんのペンライトケースになります。この柄は自分で描いてる柄なんかな。すごい嬉しい。このペンライトケース入ってるのめちゃめちゃ嬉しいなと思います。ちっちゃんでした。まず今から開けます。これ500円で実際売ってるやつですよね、多分ハロショで。よし、せーの。おー、横やん。めっちゃ一瞬誰かと思った。横やんです。あ、かわいい。あ、これは集めたくなる感じの色紙だ。かわいい。こうやって書いてまーす。あー、かわいい。やっぱモーニングのルームウェア、ちょっとチェックなのがあんま私は気に入らないけど。いろんな楽器をやりたい。プライベートで旅行へ。各国内。真剣に勉強する。楽しく過ごす。ソロラジオがやりたい。メイクの研究。って書いてるので。こう見ると、あー、全部叶ったらいいね。って思いながら見ちゃうんですけど。よくやんの色紙でした。おー、かわいいな、これ。かわいい、かわいい、横やんでした。生写真がいっぱいついてくるっていうのも書いてたんで。こっち、おー、島倉さんの写真と、高瀬くるみちゃんの写真と、ビヨンズかな、全員。あ、ビヨンズ？これ全員。里吉歌乃ちゃんの写真と、違うわ。めっちゃシンプルでびっくりしたけど、松永里亜ちゃんの写真と、あ、りんちゃんの写真と、すっごいなんかびっくりした。急にシンプルになって、あ、おう、あと小林ほのかちゃんの写真と、はい、これではちょっとわかんない。おう、稲葉真中ちゃんの写真と、お、平井美代ちゃん、これ結構前のやつじゃない？平井美代ちゃんの写真と、さこちゃんの写真と、あ、金沢智子さんの写真。金沢智子さんの写真です。これは、全部バラバラなのかな？日にちっていうか。これ初めてのハロプロって書いてるから。名前が短いね。いつのやつやろ？この、あ、福袋、あ、福袋特典やけど、これはいつのなんやろ？いつのなのかわからないけど、めっちゃついてた。モーニングは多分一人もいなかったけど、かわいいな。これめっちゃ写真ついてるけど、これは
ゼロカウントなんかな、計算として。ちょっとだいたいいくら分入ってるか見てみます。今さっき計算して、彼女でいつも特典でついてくる写真以外、写真と時計以外の値段は全部合わせて8830円でした。だからまあ福袋ってまあそうなんですけど、本当に元値よりは全然安くなってるなと思います。それとだって福袋のトートバッグとか時計とか入ってるので、まあ全然お安いし、ほんまにハロショのグッズが入ってるから、普段買わない雑貨とかも入ってて、あ、意外とこれ使えるかもっていうのがいくつかあったので、ちょっと結構思ったより全然良かった良かったです。ハロショとかやっぱ遠方で行けない方とかはこういう写真をゲットすることが難しいと思うんで、この写真はいっぱいついてくるのも結構得だなと思います。ハロプロのお宅の方って結構箱推し的な方も多いと思うので、これはかなり嬉しいなと思います。私的にはもう大満足の内容でした。時計がと受注だったんですけど、想像以上に中身も良かったので、来年は何が受注になるとかどういうのが入ってるとかちょっと分かんないんですけど、来年もあったら絶対買おうと思います。はい、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価ボタンお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。